クション。ハクション。わあ、はなちゃん。くしゃみをするときはハンカチやティッシュで口を押さえなきゃ。なんで口を押さえなきゃいけないの？そのまましてもいいじゃん。ハクション！ハクション！もう、しまじろうまで。くしゃみをするときに口を押さえてないとどうなると思う？口を押さえずにくしゃみをするとこんなにばい菌がうようよあちこちに飛んでいっちゃうんだよ。うわー、ほんとだ。僕気をつけるね。くしゃみをするときには口を押さえるようにするね。はなちゃんも一緒に気をつけよう。おはよう。ハクション。ハクション。ガン。あれ？メルちゃん風邪ひいたの？大丈夫？大丈夫。アンパンマンの体の中に入り込んだぞ。たくさんいたずらしてアンパンマンに風邪ひかせてやる。ばい菌たち、体の中で暴れるんだ。行くぞ。次の日、クマ先生、お咳が止まらないんです。カン。アンパンマンも風邪をひいたの？しまじろうも風邪をひいて、今ベッドで寝てるところだよ。ほら、見てごらん。わー、しまじろう大丈夫？カン。しまじろう、胸をもしもしするよ。しまじろう、これは風邪だよ。お家や幼稚園でくしゃみやお咳をしてる人はいなかった？誰かからうつったんじゃないかな。昨日メルちゃんがくしゃみや咳をたくさんしてたから、もしかしたらうつったのかな。そっか。メルちゃんマスクしてなかったから風邪がうつったのかな。クマ先生、次は僕も見てください。よし、じゃあお熱を測ろうね。どれ37度3分。少し熱がありますね。はい、アンパンマン。この薬を飲んで早く寝てくださいね。ゆっくりしていれば良くなるよ。先生、ありがとうございました。お家に帰って寝ます。皆さん、久しぶりに揃いましたね。みんな風邪をひいてたけど、もう良くなったかな？カン。メルちゃん、まだお咳が出るね。お咳が出るときはマスクをしようね。マスクをしてないとばい菌があちこちに飛んでお友達に風邪をうつしてしまうかもしれないからね。メルちゃん、できるかな？できまーす。ミミ先生、マスクしました。メルちゃん、その調子。でもマスクをするときはちゃんと鼻まで隠すようにしましょうね。ミミ先生、これでいいですか？ちゃんと鼻まで隠れてるかな？メルちゃん、上手にできてるよ。みんなもマスクをするときはちゃんと鼻まで隠せるかな？みんなちゃんとできたね。
美味しそうなパン、いただきます。もくもくもく、もくもくもく、もくもくもく。くしゃみが出そう。は、ハクション。わあ、はなちゃん、僕の頭にパンが飛んできたよ。ほら。僕のパン、こんなに汚れちゃった。もう食べられないよ。お兄ちゃん、ごめんなさい。わざとじゃないの。あらあら、はなちゃん、泣いちゃってどうしたの？何があったの？はなちゃんがくしゃみをするときに手で口を押さえなかったから、食べたものが全部僕のパンにかかっちゃったんだよ。あら、それは大変。はなちゃん、食べてる時にくしゃみが出そうになったら手で口を押さえなくちゃ。お兄ちゃんごめんなさい。今度から気をつけるね。しまじろう、新しいパンに変えてあげるから大丈夫よ。はなちゃんわざとやったわけじゃないから許してあげてね。うわー、こんなに汚れちゃったのね。はい、新しいパンよ。食べていいわよ。よしよし、はなちゃん。僕のパンももう新しいのに変えてもらったから大丈夫だよ。食べてる時にくしゃみが出そうになったら手で押さえようね。汚れた手は洗えば大丈夫だから。くしゃみが出そうになったらはなちゃんお口を押さえるよ。ハクション。はなちゃん、ちゃんと手で押さえられたじゃない。はなちゃんがちゃんとできたらお兄ちゃんもとっても嬉しいよ。また頑張ろうね。みんな、咳やくしゃみが出るときはどうしたらいいかわかったかな？ティッシュで鼻と口を押さえたり、ハンカチでお口を押さえたり、ティッシュもハンカチもないときは手でお口を押さえようね。そしてコンコンと咳が出るときにはみんなみたいにマスクをしようね。先生やお友達に風邪をうつさないようにしようね。それじゃあみんな、またね。バイバーイ。動画を見てくれてありがとう。チャンネル登録、グッドボタンお願いします。